皆さん、はじめまして。アロマンチャンネルの高弘です。このチャンネルでは23歳の僕が愛病2匹を連れて大阪から大分に移住をし、こちらでの田舎暮らしの様子を皆さんにシェアしていこうと思っています。そして今回の記念すべき第1回目の動画は、こちらで購入した古民家のルームツアーを皆さんにお届けしようと思っています。それでは早速ルームツアーをご覧ください。どうぞ。はい、こちらが今回購入した築124年の古民家になります。ざーっとこんな感じです。でこっちは南向きの正面間口になります。はい、それでは早速ルームツアーの方を始めていきます。さあ行くぞ。でこちらが玄関になります。でこのルームツアーの撮影は実は僕がもうこっちに越してきて7日1週間ぐらいが経ってからの撮影になるのでちょっとこういった感じで、キャンプ用のロッキングチェアが置かれてたりして、生活感丸出しなんですけど、そこら辺はちょっと多めに見てください。はい、それでは早速中の方入っていきます。よいしょよいしょ。はい、玄関土間はこんな感じになります。ですでにこちらの玄関土間には冷蔵庫であったりちょっとした家電が置かれてたりして、ちょっと生活感が溢れてます。でこっちの棚なんですけど、ここらに置かれているものは前オーナーさんがご厚意で残していってくれたもので、その中にはこういった感じでアリジェット、こちら除草剤、これですね、電動カンナ、丸ノコで、これ草刈り機で、こういう電気チェーンソーであったり、これ七輪とか、こういったものをご厚意で置いていってくださいました。いやー、こういったものを一から買うと結構お金かかるんで、非常にありがたいです。でこちらの古民家なんですけど、まずこちらが1段、それで2段、めちゃくちゃ床が高い作りになってます。で玄関土間のここにはこういった感じで床下点検口がついてます。こんな感じで中見えますかね。こういった感じで、はい、中を確認することができるようになってます。でこの玄関土間にはこの太い立派な2階まで続く大黒柱がずっとーんと立ってます。いやー、惚れ惚れする柱ですね。でこちらの玄関の右隣が8畳の和室になっております。それでは早速上がっていきましょう。でここにも僕のちょっとした書体道具が置かれてます。でこんな感じで、ここに針が通ってたりして、で見てもらったら分かる通り、針手伸ばしたら届くぐらい低いんですよね。結構屋根が低くて圧迫感がある作りになってて、っていうのもやっぱりこっちのこの床ですよね。床がすっごい高い作りになってるんで、どうしても天井が低く感じてしまいます。で特にこの鴨居の部分とかめちゃくちゃ低くて、僕の身長がだいたい170センチぐらいなんですけど、この玄関の鴨居ほぼ当たりそうなんですよね。もう背伸びしたら当たる状態なんで、いやめちゃくちゃ低いんですよ。なのでゆくゆくは床を下げて、この圧迫感のあるこの天井とこの鴨居っていうのをどうにか微調整しようというふうに思ってます。はい、この面の壁はもうちょっと漆喰が痩せこけて、こうやってポロポロ剥がれてきて、下に破片が落ちてるっていう状態やったり、こういった感じで、結構ひび割れとかが入ってますね。こういったテープか何かで養生して、部分補修した跡があります。でもこっちのこの柱はこれやり替えた後ですね。綺麗な柱が1本通ってます。でこの上の軒の屋根なんですけど、軒の屋根は結構見た感じ状態の方は良くて、ここは、目先は当分やり替える必要がないんかなっていうふうに思ってます。で見てもらったら分かる通り、この鴨居の部分、これすっごい隙間できちゃってます。なので建具の立て付けがすっごい悪くなってます。でこっちには外れた建具が立てかけられてるっていう感じですね。なんかめちゃくちゃ早口言葉みたいになったな。外れた建具が立てかけられてる。
はい、それでは続いて右隣の6畳の和室に行こうと思います。でこっちの6畳間もさっきと同じで、天井が結構低い作りになってます。すごい圧迫感ですねこれ。でこういった針とか天井にはびっしりと松ヤニが出てます。これすごくないですか？びっしりと。うわすげえな。めちゃくちゃ年代を感じますよね。こっちには分電盤が現在むき出しになってる状態です。ではい、これ見てもらって分かると思うんですけど、これ緑、これ30アンペアが今通ってます。でここに越してきたばっかしの時はここがまだ黄色で20アンペアだったんですよ。でもオーナーさんが20アンペアだとあまりにも心もとないということで30アンペアの工事を依頼してくれました。いやー非常にありがたいです。お、やっぱりこれ畳、ここですね、かなりたわんでます。これブミブミしてますね。多分ですけど下のもう根だとか塚の部分がもうシロアリにやられてもうボロボロなんだと思います。でこの6畳間なんですけど、確かに畳はこれ6枚引かれてるんですよ。12345と。やけどこっちの四隅、これめちゃくちゃ隙間できてるんですよね。これずらーっとこれ隙間できてて、これどういうこと？はい、でこちら先ほどの6畳の和室の隣に8畳の和室があります。でここに置かれてる段ボールであったり細々したものが僕が大阪から持ってきた全書体道具になります。いやーこれだけですよ。これだけです。今あるのはとりあえずこれだけです。で部屋の全体がこんな感じになってます。でこちらの8畳間にはこういったザ古民家感のあるねこういう欄間があります。こういうのはすっげえかっこいいんで、こういうのは残そうと思ってます。でここの8畳間の天井は先ほどの2つの和室と違って天井がすっごく高いんですよ。なので全く圧迫感もないです。で天井の状態もまあまあいいんで、これはそのまま使えそうかなーっていうふうに思ってます。でこっちの8畳間にはちょっとした広縁がついてます。こういった感じで広縁がついてます。で皆さん見てください。この広縁に通ってるこの立派な丸太の梁、これすごくないですか？これ激太っすよマジで。太い立派な梁が通ってます。でこの広縁の奥がちょっと暗くて見えづらいんですけど、この奥のこの扉の奥がトイレになってます。でこれまで紹介した3つの和室はやっぱり南向きに面してるっていうこともあって非常に明るいです。はい、ではこれから北側に面したお部屋を紹介していこうと思います。続いてこちらは北と東に面した6畳の和室になってます。でここにもこんな感じでちょっとした広縁があります。こんな感じですね。大きな窓サッシがついてるんで本当に日は差し込んで明るいです。で床の間はさっきの8畳間にもあったんですけど、こっちの床の間はほんまさっきの上位互換みたいな感じでもう激渋っす。こっちはマジで渋いっすね。この6畳間は今まで紹介した和室よりもちょっと床の状態が悪くて、わかります？こうすっげえブヨブヨしてます。これがもう畳これ浮いてますね。でこっちのこのかっこいい床の間のこの間にもこんなガッポーンって隙間できてます。はい、続いてこちら先ほどの和室の隣に 4.5 畳のちょっとした板の間があります。はい、それでは早速見ていきましょう。でここからまた最初の2つの和室と同様、これ天井低いっす。これ低いっすね、天井が。でこちらの板の間なんですけど、実はここに押し入れがあります。なので間取り図では 4.5 畳になってますが、実際はもう少し狭いです。でこの部屋には窓がついてるので北側とはいえ比較的明るいです。で僕も最初びっくりしたんですけど、なんと意外や意外、こんなところに水洗トイレがあります。ではい、こちらが板間の隣の6畳間になります。
でこのお部屋には掘りごたつであったり、こういった食器棚がついてるんで、多分昔はお茶の間として使ってたんだと思います。ここにもこういった感じで備え付けの収納棚があります。でこれが先ほどの板の間の面積を大幅に削ってた押し入れですね。でこのお部屋にはまた後々紹介するんですけれど、2階に続く階段が、よいしょ、よいしょ、2階に続く階段がこういった感じであります。はい、また2階の様子は後で紹介したいと思います。はい、こちらがキッチンです。キッチンはこんな感じになってます。はい、まずここここなんですけど、もうここはもう床が完璧に抜けてて、こういった感じでスノコが乗っけられてるっていう感じです。でこのスノコをどけると、もうこれ、はい、床下ですね。でここの壁も穴が開いてて、動物が出入りしたい放題っていう感じですね。いやー、ここはねちょっとね見んかったことにしよう。はい、バイバイ。よいしょ。でこちらの方には、出窓があって、ここ昔ながらのシンクがあります。いやー、すごいな。うわー、時代を感じんな、ここも。でここには湯沸かし器がついてるんですけど、もうこれも多分使えないんで取り替える必要があると思います。ここもなかなかひどいですけど、このキッチンのもう一個の問題点はこちらのこの天井にあります。これ見てもらったら分かると思うんですけど、もうすでに雨漏りしてます。でこれまで紹介した部屋は床こそブミブミしてなかなか状態悪いんですけど、一切雨漏りはしてないんですよ。それはなぜかというと、前オーナーさんが屋根瓦を吹き替えたことがあるみたいなんです。じゃあなんでここの天井は未だに雨漏りをしてるかっていうと、ここの雨漏りしてる天井の上がちょうど土間から続いてる屋根で、そっちの土間の屋根はこの家が建ってから124年間1回も吹き替えたことがないみたいなんです。なので上のセメント瓦はもうボロボロ剥がれて、で中から見たらめちゃくちゃ隙間ができてる状態なんですよ。なのでこのキッチンをきれいにしようと思ったら、まず土間の屋根を吹き替えるところからなんですよね。でその土間の屋根瓦の吹き替えの見積もりを先日取ったんですけど、どうも桁っていう部分がもう腐ってるみたいで、ただ単に屋根瓦を吹き替えるだけじゃダメだと。もう一回大工を呼んで、その桁を入れ替える木工事からせなあかんみたいで、それがちょっとね、もういくらになるかわからんっていう状態で、そのことを考えると毎日憂鬱で眠れないぐらいです、ほんま。で、はい、こちらが最後、キッチンからこっちに続いてるのがお風呂場ですね。ここにまずお風呂場があります。でここにはちょっとしたこれ脱衣スペースなのかな、脱衣スペースがあって、ここに洗面台があります。でこの上はやっぱり雨漏りしてますね。でこのお風呂なんですけど、僕は都会のマンション育ちなので、やっぱりちょっとユニットバスを入れたいなと思ってます。なのでここはゆくゆくは取り壊そうと思ってます。でこういったこの下、ここらもうシロアリにやられてもう木が咲くなってしまってますね。でこちらの脱衣スペースの右の扉の奥が先ほど申し上げた、雨漏りがひどい土間になっております。こんな感じですね。でこの土間にはこういった感じでかまどがついてあったりしますね。多分向こうにキッチンができる前はここで煮炊きをしてたんでしょうね。いやーすごいな、めちゃくちゃ味わいのある土間ですね。でここにもこういった感じで立派な梁が通ってます。でもその上はこれ見てもらったら分かりますかね、めちゃくちゃ日が差し込んだりして雨漏りの跡が見られますね。さあ行くぞ。はい、それでは2階に上がっていきたいと思います。よいしょよいしょ。はい、2階はざーっとこんな感じになります。やっぱり窓がこの2つしかないので、こっちの方はちょっと薄暗い感じですね。はい、まず2階に上がってきて、こちらこの柱ですね。こちらが先ほど玄関土間で紹介した太い柱です。でこの柱が2階のこういった太い梁にこれつながってます。これ2
階のこの梁すごくないですか？いやー、惚れ惚れしますよね。いや、僕はもうこの古民家で一番惚れ込んだのはこの太い梁なんですよ。すごくないですか？縦横無尽に無数の梁が通ってます。すごいな。で、ここの上は吹き抜けになっていて、この梁がしっかり見れる状態になってて、すっごく味わいがありますね。いやー、これぞ古民家ですよ。かっけーなー、マジで。で、この母屋の屋根は前オーナーさんが吹き替えてくれたことがあるので、やっぱり中から見てもすごく状態がいいですね。雨漏りしてる箇所は一箇所見られません。すっごく綺麗です。はい、2階の壁はこれですね。土壁ですね。もうポロポロちょっと剥がれてきちゃってますけど、こういった感じで土壁になってます。で、ここにはこの立派なこれ和太鼓がありますね。おー、めちゃくちゃいい音鳴るやん。で、2階の一番奥のこの部分が1段上がってるんですよね。1階の一番端の8畳間と6畳間の天井が高いのは、ここが1段上がってるからなんですね。で、ここの部屋は昔養蚕をやってたみたいで、ちょっと暗くて見えづらいと思うんですけど、これが養蚕の機械ですね。こういった年代物の機械がここに置かれてます。いやー、ここはね、ちょっと面白い趣味部屋をできるんじゃないかなっていうふうに思ってます。で、ちょっと暗くて見えづらいと思うんですけど、この上にも立派な梁がやっぱ通ってます。いやー、惚れ惚れする梁です。で、この2階の部分もリメイクすればなかなか面白いスペースができると思います。はい、以上こんな感じで母屋のルームツアー終わりたいと思います。ありがとうございました。はい、皆さんいかがだったでしょうか？確かに築124年、そして焼き屋になってから12年ということもあって、床や壁の状態は、少しひどいんですけど、梁とか柱っていうのは、現代建築ではなかなか見られないような立派なものが使われてましたよね。で、この古民家を一切 DIY 経験のない僕がゆっくり時間をかけて一つ一つ再生させていこうと思います。ですので、これから DIY の動画をたくさんアップしていくので、皆さん楽しみにしておいてください。そして同時に田舎暮らしの様子もアップしていくので、そちらもぜひご覧ください。はい、それから最後にお値段のことについてなんですが、こちらの物件はもともと空き家バンクに200万円で掲載されていたんです。そして内覧の際、前オーナーさんにお会いして、いろいろお話をさせてもらった結果、このうちを大切に使っていただけるなら、タダで差し上げますとおっしゃられたんですが、いや、さすがにタダでというわけにはいかないので、話し合った結果、10万円ということになりました。これから DIY をしていく上で、たくさんお金がかかるだろうからということで、そっちにお金を使ってくださいっていう風におっしゃってくれました。いやー、こんなことってあるんですね。いや、ほんまにね、仏様みたいなオーナーさんでした。あと、このお家には他にまだ庭、畑、納屋、土間があるんですけれども、それらは今後おいおい紹介させていただきます。では、本日の動画は以上になります。もしよろしければチャンネル登録、高評価の方よろしくお願いいたします。さらにはコメント欄でルームツアーの感想などを書いていただけると僕にとって大変大きな励みになりますのでよろしくお願いいたします。では以上になります。ありがとうございました。